ちらの方は、スモークソルト、スモークした後の香りがする種類、イカに、はい、でキャビアの、そうです、和と洋のコラボレーション、はい、このキラと、そうです、そうです、ちょっと合わせたんですって、はい、でこれをこう、ここにのぎの上落としてポーンと砕いて初めて、中から初めて何が出てくれたってのは分かんない、だからそのサプライズみたいなものをこういうところでやったら面白い。私はね、この場所ってね、日本の最高の場所だと思うんですよ。日本の歴史文化が確実にずっと育ってきた。お酒の文化、そして食の文化、アートの文化、そして今の非常に世界的なレベルのアーティスティックな暮らし、そういったものを全部含めてそれを食と一つの表現をしていこうというその争点のその姿勢ですよね。これがやはりこれからの日本の文化を作っていく非常に重要な要素かなと。引き算の世界をしながらいかに究極最高のものを追求していくか。このお皿もそうなんです。全く今までになかったテクニックをきちっとニコさんが表現してそれを世界に持っていった時にあっという間に1位というアワードをもらったわけですけど、世界の人たちにはできないいわゆる隅の世界であるとか、そういったものと日本の食とをどういうふうに合体させながら本当の日本の中の食生活、生活ですね、それの素晴らしさというものを紹介していくかっていうことっていうのはとても大切なことだと思うんですね。だからお皿から始まって、そしてちょっとしたデコレーションも少しそういったものをプラスして、このイメージ統一をなるだけ測ってみたいなと思ってますので、それを今回いろんな形でやってみたいなと思ってます。もうメニューも全て見てみていただいて、お互いでいい意見を言い合いながらいいものができるんだと思っております。コンテンポラリーというのはそのまま言うと現代的なということなんですけども、調理法がちょっと今まで取り入れたことない調理法であったりとか見せ方とか、あとはお客様にこう、驚いてもらえるような、やっぱりすごい料理を生かす皿だなと思いましたね。料理を配置した時にこのバランスがこうすごくいいんですよね。シンプルなんですけど料理をすごい生かす皿だというふうに感じました。とにかく一度召し上がってみていただいて、本当に素晴らしい器と料理だと思ってますので、新しい寿司の世界のコラボレーションをぜひたくさんの方に楽しんでいただいていると思っております。